ご利用くださいましてありがとうございます。森山列車は特別快速大垣行きです。この先尾張一宮、岐阜、西岐阜、小銭、終点大垣の順に停車いたします。列車8両編成です。車内は禁煙です。お手洗いの設備は一番前の車両と前から5両目の車両の2カ所にございます。お客様にお願いいたします。発車間際の駆け込み乗車は大変危険です。おやめいただきますようご協力をお願いいたします。携帯電話のご使用からマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようお願いいたします。また、優先席付近では混雑し、電源をお切りいただきますようご協力をお願いいたします。営業及び車内への危険物の持ち込みは禁止されております。車内で不審なものや行為を見過ぎの場合や迷惑行為を受け取り見かけられたときは車掌または係員までお知らせください。また緊急用する場合には車内の SOS 表示がある非常ボタンを押して乗務員までお知らせください。なお非常ボタンを押しますと停止いたします。ご注意ください。各車両前よりに優先席がございます。お年寄りやお体のご不自由な方、席をお移りいただきますようご協力や思いやりのお声掛けをお願いいたします。この列車担当いたします乗務員、運転士、しかも車掌は高橋です。終点大垣までご案内いたします。次は尾張一宮、尾張一宮です。This is the Rapid Train 144大垣 The next stop is 尾張一宮。
終わり一宮、終わり一宮です。出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。名鉄線ご利用のお客様、お乗り換えです。終わり一宮出ますと、次は岐阜に停まります。Previous arrival 終わり一宮、Please ensure for the latest line. The doors on the right side below them. 車内にお手荷物など忘れ物なさいませんようお気をつけください。ご案内いたします。ご利用の列車は10時4分発特別快速大垣行きです。終わり一宮出ますと岐阜、西岐阜、穂積、終点大垣の順に停車いたします。場所で3分ほどお待ちください。特別快速大垣行き発車いたします。
ストピース岐阜。
りがとうございました。まもなく岐阜です。6番線の到着、出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。高山線ご利用のお客様お乗り換えです。ご利用の列車は特別快速大垣行きです。行かれますと西岐阜、穂積、終点大垣の順に各駅に停車いたします。Previous arrival岐阜、Please change here for the 高山line, the doors on the right side will open. 車内にお手荷物などお忘れ物なさいませんようお気をつけください。ご乗車ありがとうございます。ご利用の列車は特別快速大垣行きです。終点大垣まで各駅に停車いたします。次は西岐阜です。お客様にお願いいたします。発車間際の駆け込み乗車は大変危険です。おやめいただきますようご協力をお願いいたします。携帯電話のご使用はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようお願いいたします。また、優先付近では混雑時電源をお切りいただきますようご協力をお願いいたします。
をご利用のお客様、乗り換えです。ただいま、大垣、海線地や交差、東海道ライン、相模鉄道ライン、上野鉄道ライン、The doors on the right side will open. ご利用の列車で終点大垣駅到着後、車庫へのお入りは引き続きのご乗車できませんのでご注意ください。車内のお手荷物などお忘れ物なさいませんようお気をつけください。まもなく終点大垣です。出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。今日も重東街をご利用くださいましてありがとうございました。